登山アプリを運営するヤマップが、登山などアウトドアの保障に特化した新たな損害保険会社を設立しました。登山中の遭難や事故などを保障する保険と、アウトドアの道具の破損を保障する保険、2商品を提供します。新型コロナが収束後、アウトドア市場が成長を続ける中、保険を新たなビジネスの柱にしていきたい考えです。自然のアクティビティって万が一の時ってやっぱ事故にあったり命の危険もあるので、リスクヘッジの保険としてニーズの高まりもある。